業まで鍛錬を積みます。その間全国大会10冠を達成した実力の持ち主であり、彼のボクシングのルーツにもなっていました。前田はここまで3戦のうちに KO、そのいずれも1ラで距離を測る時間が続きます。そんな中金庫を先に破ったのは京之助。